こんにちは。今回はですね、月見プラネットというゲームをやっていこうかなと思います。アドベンチャーゲームですね。で、あらすじがそのなんか病床に伏してるらしいんですよ、主人公が。で、そんな絶望的な中に、一人の女の子が目の前に現れてっていう物語ですね。じゃあやっていきましょうか。一応なんか注意書きにね、グロ注意みたいのがあったので、苦手な方はちょっと気の毒ですね。本当、僕がここにいること君はきっと知らない。すごい詩的な言い回しだな。君がどこにいるのか僕も知らない。そもそも君がここに存在するのかどうか僕は知らない。君はどこにいるの？花畑に咲いたいっぱいのお花の中、その中に僕はいる。もしかしたら君もいるかもしれない。いつか見つけてもらえるように、僕は精一杯綺麗な花を咲かせて待っている。君とやっと出会える日のために。え、なんかいい。なんか運命の相手を探し待ってるってことか。何もない自分だけど、きっとなんかや運命の人がいるんじゃないかみたいな。まあ気持ちはわかるよ。だって死ぬんだもんね、そろそろ。そんな顔にもなるよ。そこには開けっぱなしの窓と、月夜に照らされた静かな病室と、僕だけの世界。僕はもう長くない。死ぬんだ。残酷ですな。お医者さんもそう言っていた。お母さんもお父さんもそう言っていた。ちょっとなんか、それ気の毒だな。なんかもっと両親だったらさ、もっと、いや、最後まで諦めないで頑張ろう一緒にってこう言ってやれいいのに突き放されたの。何それ。ちょ、胸くそなんだけど。僕はもう長くは生きられないんだって。もう僕は世界に消されてしまうんだ。思えばいつも楽しくなかった。朝目覚めて学校に行って、授業を受けて帰って寝て、その繰り返し。いつも一人だった。大丈夫だよ、俺がいるよ。お前には僕の人生なんて終わってしまっても誰も悲しまないものだったかもしれない。もしかしたらどうでもいいものだったのかもしれない。こんな人生に何の意味があっただろうか。生きてるだけでね、全然いいんだよ。その時間だけ、やっぱあれ、何か残したいんだろうな。こういう死ぬ間際に立つ人間ってのは何を残せたんだろうって考えたのね。僕は何かを残せただろうか。やっぱり考えるんだよ。自分の痕跡をやっぱどうしても現世に残したいんだろう。終わりなの？なんだ？ふと窓の外から声がした。終わりなんだ。やぶから棒になんだ。あ、なに？え、窓から入ってきたってこと？気がつくと窓辺に一人の女の子が立っている。月明かりを遮った彼女は満面の笑みで僕を見ていた。人間じゃないのかな。どうしたの？寝たきりなの？死んじゃうの？もう君は死んでしまうの？お前デリカシーなさすぎだろ。気遣ってくれ。死んじゃうのってこれ人間じゃないわ。人間とのコミュニケーション探ってる感じがあんもん。その言葉にハッとする。まるで心の中を覗かれたような、そんな言葉。彼女は一体何者なんだろう。というか、そもそも窓から侵入してきたのだろうか。どうやってこの高さまで登ってきたのだろう。僕は夢でも見ているのだろうか。そうか、モルヒネ打たれたから幻覚症状の一種の可能性もあるのか。そうだ、きっともうすぐ死んでしまうから、
変なものを見たりするんだ。これはきっと幻覚だ。僕は不安のあまり頭がおかしくなってしまったんだ。どっちなんだ一体。おかしくなってないよ。え？僕は一言も喋っていないのに、心の中が読まれてるから妄想じゃん絶対。幻覚なんかじゃないよ。宇太郎くんの頭はおかしくなってないよ。きっと偶然だろう。君の願いを教えて。僕なら何だって叶えてあげられる。君の死が訪れる前に。え、なんか怖くない？でも何のために？嘘じゃないよ。見返りは何だろう？え？何でも叶えてくれるの？いや、君は誰？これを、これだ。これを聞けば繋がると思う全部。僕は月見。月から来た宇宙人だよ。わかんないな。本物なのか。君は最後の願いを一つだけ、君の最後の願い事を一つだけ叶えにここまでやってきたんだ。宇太郎くん、君のために、幼少期にウサギ助けたんでしょう。で、その恩返しだ、きっとじゃあ。君の願いは、この世界の崩壊、何もいらない、生き延びたい。もうちょっと自分一人で死ぬのはさ、あまりにも悲しいから、ちょっと一緒に死んでくれ、みんな。世界を崩壊させてください。僕は破壊を望む。こんな僕を追い詰めるような世界なら、僕と一緒に滅びたらいいんだ。自分だけ死ぬとね、でもなんか隕石とか降ってきてさ、みんな一緒に死んだらさ、それはなんかいいじゃん。寂しくないというか。君が望むのは世界の破壊。それでいいんだね。なんだろう。なんか人間の最後のあり方を問われてるみたい、これ。本当に。分かったよ、太郎くん。君が望むのなら、なんだって。神を憎み、人生を憎み、自分自身を殺そうとしたこの世界を恨み。そんな君が最後の選んだのは、破滅。この世への復讐。何も気負うことはないよ。君は正しい選択をした。そんな人生もあっていい。人間とはそう愚かであるべきだ。そんな顔してる。僕はそう思うよ。それじゃあさようなら。半信半疑です。どうしようこれで滅んじゃったら。嫌な予感がする。てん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 。暗い、寒い。願いは叶った。人類を滅ぼしてしまいました。そして世界は滅びて、僕は世界に一人きりになった。違うんだよな。意図が違うんだよ。自分も一緒に消滅しやがったんだよ。これじゃあ、結局一人じゃん。残されたのは僕の眠るベッドと、僕の小さな体だけ。僕は一人ぼっちだ。この世界にたった一人生きている確かな存在。やがて来る最後の瞬間を恐れて、一秒一秒噛みしめて息をするだけの存在。終わりが来るのも静かに待っているだけの存在。僕は一人きりさ。この世界に生まれた時からそうだったさ。あと命、孤独。孤独になる原因は自分自身にあるということを突きつけられる悲しいエンドですな。おそらくなんですけど、この生き延びたいがトゥルーだと思うんですよ。もう願い叶えてくれたじゃないですか。もうシェンロンじゃないですか。だから、何もいらないよ、先にやりましょう。自分の人生は平凡なものだと。誰の助けもいらない。もう受け入れます、僕は。つまらない。君、本当に人間なんだよね。僕は君の願い事を何でも叶えてあげられるんだよ。それなのに何もいらないなんて言うの？どうせ願い叶えて、主人公がね、喜んだり喜怒哀楽出してるのね、楽しんでんだよ。生唾飲みながらこいつ。
君にこの絶望だけの状況を、いや世界をひっくり返すチャンスを与えているんだよ。人間は終わりを迎える直前に欲が出るものじゃないのかな。人間には心があるんだ。人形じゃないんだ。神様というよりなんか、まあ、悪魔っぽいな。何かこう人間の醜い部分をさ見たがってるよね。心がすさんで擦り切れて汚れてねじれて腐り落ちる時に、何にも願いがないなんてそんなのありえないんだ。俺は出家したんだよ。出家、心も出家して今悟りを開いてんだ。俺は何も望まないなんて、何もいらないだなんて、そんなのただの綺麗事だ。帰ってくれ、とりあえず一人で俺はもう死を受けるか、帰ってくれ。何これ何ですかね。君は一体。昔々月から来たものが人間に育てられて、帰りたくないのに無理やり連れ戻されてしまったという。そんな逸話もどこかで聞いたかな。昔の話さ。それじゃあね、宇太郎くん、さようなら。なんだっけ、粗骨宗兵衛だっけ、あったな、そんな話。あ、かぐや姫か。え、かぐや姫なのえ、ちょっと繋がりが全く見えない。主人公とどういう繋がり。生き延びたい。生き延びたいよ。だってまだ学生だもん。いいよ、叶えてあげる。宇太郎くん、目を閉じて。どう、どうしてくれるんだ。ちょっとなんかあの緊張しますね、これ。ドキドキ。僕は言われるがまま目を閉じた。しばらくして僕のおでこに柔らかくて温かいものが一瞬触れたような気がした。キスしたのかな。初めてのキスはおでこですってこと。おお、なんかいなくなってる。目を開けるとそこにはもう月見ちゃんはいなかった。そこには開けっぱなしの窓と、月夜に照らされた静かな病室と、取り残された僕だけの世界。月に帰ってしまったのだろうか、それとも本当に僕の幻覚だったのだろうか。僕はそんなことを考えながら布団に入った。ほんの一瞬だったけど、たった一晩だったけど、嬉しかった。君がいてくれてよかったよ。ありがとう、月見ちゃん。まあこれが現実じゃなくてもいい夢見れたよね。最後に一人じゃないんだってよ、温かみを感じました。終わりなのか、助かったのかな。ごめんなさい、ごめんなさい。僕は本当はごめんね。君の願い事は叶えてあげられないんだ。僕は普通の女の子だから。ん？宇宙人じゃないから。え、だからごめんなさい。さようなら、宇太郎くん。え、いや宇宙人でしょ、どう見ても。ん？胸が苦しいよ。ずっと君を見てた。この病院に君が入院してきた時から。あなたもあの病人だったってこと？話しかけたかったけれど、できなかった。一人の少女だったんだね。僕はそんな勇気を持ってなかったから。時が経つにつれて弱っていく君を見てた。元気がなくなっていく君を見てた。余命宣告された君を見てた。惹かれていったんだ、それを見て。いや、恋だね、これ。僕は退院した後も君のために病院に来た。話したこともない君のために。それが恋だよ。話すことも
できないのに、育児だしなのに、君のこと何も知らないのに、君が死んでしまうのに。なるほど。涙が出た。これは恋だ。きっと恋だった。ごめんなさい。何もできない僕を許してほしい。責められんよな。は？トゥルーエンド。先に行くね。バカ野郎。マジ、じゃあいなくなった、キスした後飛んだってこと？翌朝も大ニュースだよ。マジかよ。生きて語ってくれないと。人間が本当に死ぬってのは人に忘れられた時だぞ。覚えといてやってくれ。宇太郎くんのこと、両親にもあなたは死ぬのよって突き放されてんだから、月見ちゃんだけでも覚えてて胸の内に秘めといてやらないと、一緒に死んだら本当に、もう生きていた痕跡がなくなっちゃう。まあ悲しいですな。なんかちょっとでも死について考えさせられますね。結局今生きてる人たちも200年もしたらもう誰ももう覚えられてないわけですよ。もう無ですよ、無。僕もそうですよ。タム？そんなやついたっけな、みたいな。人間の歴史とはそういうもんですからね。歴史に名を残す偉人以外はもうみんな記憶の彼方で飛ぶんでね。いろいろ考えますな。まあ僕にとって人生っていうのはね、暇つぶしなのでね、いかに退屈を楽しむかっていう、そういうもんですわ。あまり難しく考えてないです。